常世のリブラは19種類のモーションを確認しています。この動画ではそれぞれのモーションについて攻撃の予備動作や回避タイミング、また攻撃チャンスなどについて説明します。まず最初は形態変化についてです。リブラに一定以上のダメージを与えると、このように瞑想のポーズをし始めます。瞑想に満足したら爆発とともに発狂のフィールドを展開してきます。この瞑想が終わるまでは攻撃チャンスになります。この後の爆発は回避でかわすこともできます。ただそのまま発狂フィールドの中にいると発狂が溜まってしまうので、このフィールドからは出る必要があります。爆発のタイミングはリブラが頭を抱えた後に顔を一番上に上げたタイミングです。顔を一度上げて、その後首を一瞬動かした後くらいが回避タイミングになります。ただ発狂フィールド内にいるのは良くないので、この頭を抱えたタイミングくらいで距離を取ると安定かなと思います。次は発狂のつぶてを飛ばしてくる攻撃です。手を光らせながら横に構えるのが予備動作です。正面に紋章が発生したのを見て回避できます。回避してから少しだけ攻撃チャンスがあります。また近くにいるときは横から回り込んでも回避できます。そして瞑想した後はこのつぶてが時計回りに回り始めるので注意です。次は発狂つぶての雨を降らしてくる攻撃です。円状に発狂の雨が降ってきて設置した後に爆発します。右手を光らせて、その光らせたものを上空に投げるのが予備動作です。右手が光ったのを見てからわずかに攻撃チャンスがあります。そしてこの攻撃は瞑想後は3つの円に増えます。中心付近にいると複数のつぶてを見ないといけなくなるので、距離を離したり円の中心に入るとかがおすすめです。次は発狂の爆発を発生させてくる攻撃です。右手を光らせた後にそれを砕くのが予備動作です。その後に自分の位置に紋章が発生して爆発します。爆発は紋章に光が吸い込まれるのを見てから回避できます。この攻撃も手の光を見てから攻撃を差し込むことができます。次はその場からワープしてくる攻撃です。リブラの真下に紋章が発生するのが予備動作です。自分の足元に紋章が発生したのを見てから回避できます。この後はわずかな攻撃チャンスです。この攻撃は距離を取るだけのワープの時もあります。次は杖で素早く引っかいてくるモーションから発狂のつぶてのコンボです。杖をその場で地面につけるのが予備動作です。この後は近づいて横側から攻撃すればつぶてには当たりません。かなり攻撃が速いので、杖を地面につけたのを見た瞬間くらいの回避でいいと思います。次は杖を叩きつけてくる攻撃です。小刻みに歩いた後に杖を持ち上げるのが予備動作です。杖を振り上げたのを見てから回避できます。この後は攻撃チャンスです。ただおそらくですが、この攻撃に対して距離を取るとこのように2連続で杖を叩きつけてきたり、叩きつけた後につぶてを打ってから杖を投げ払ってくる、こういう派生も確認してます。2連続の方は特にタイミングは変わらないので、先ほどと同様に避けられます。
つぶての派生に対しては杖の叩きつけを避けた後につぶてを右側に回避すると、その後回り始めるつぶては無視して杖だけに集中できるのでおすすめです。最後の杖攻撃は移動したのを見て杖が一瞬止まった後くらいで回避できます。次はジャンプして杖を叩きつけてから発狂爆発を発生させる攻撃です。その場で身をかがめるのが予備動作です。ジャンプして頂点に達したのを見たくらいで回避できます。この後は攻撃チャンスになります。発狂爆発については先ほどと同様に回避できます。次は杖を大きく振ってくるモーションです。左手の杖を後ろに大きく引くのが予備動作です。後ろ側で一瞬止まったのを見てから回避できます。この後は攻撃チャンスです。次は先ほどと逆方向に杖を振る攻撃です。杖を向かって左側に振り上げるのが予備動作です。左側に構えたのを見たくらいで回避できます。この後は攻撃チャンスです。リブラの後ろ側にいる時にこの攻撃が始まったら1回だけなんですが、正面から始まった時は3連続で杖を振ってきます。この場合は1回目は同じようにかわして、2回目は少し間を置いてから回避。その後はリブラの後ろ方向に位置していれば当たりません。次は4連続で杖を振ってくる攻撃です。杖を両手で持つのが予備動作です。1回目は杖を一番上に持ち上げたところら辺で回避。2回目はそのまま素早く回避。3回目は少し遅らせてから回避して、4回目は後ろに回れば当たりません。この後は攻撃チャンスです。4回目を正面で受けるときは上に上げた杖が止まったのを見たあたりで回避できます。次は発狂状態への移行技です。これは通常のリブラの瞑想を止めた時と同じモーションです。その場で方向した後に正面に杖を叩きつけます。近くにいる場合はとりあえず正面に立たないのがいいと思います。一応この杖を後ろに回した後くらいのタイミングで叩きつけも回避することはできます。この発狂の叩きつけの後は攻撃チャンスがあります。次は発狂時の突進です。発狂時に首を振り始めるのが分かりやすい予備動作です。首を振ったのを見てから回避できます。またこの突進の後にいくつかの技に派生することがあります。このように両手がオレンジ色になって地面をこすり始めたら発狂の衝撃波が発生します。手を地面につけてから2、3歩歩いた後に衝撃波が発生するので、そのタイミングで回避を合わせられます。他の派生技については後で説明します。次は手に持った光を爆発させてくる攻撃です。発狂中に右手を光らせるのが予備動作です。右手が光ったのを見てすぐボタンを押すくらいで回避できます。この後は短い攻撃チャンスです。次はジャンプとともに3連続で爆発させてくる攻撃です。
この攻撃は最後に地面から発狂の柱が発生します。この後は攻撃チャンスです。身をかがめて両手が光るのがこの攻撃の予備動作です。それぞれのジャンプは手を上に上げたのを見たくらいで回避できます。そして最後の地面からの柱は地面に表示されるオレンジ色の円以外のところに立ってれば当たりません。最後はそんなに範囲も広くないので外に抜けるのも安定します。またジャンプの合間に張り付いていれば攻撃を差し込むこともできます。次は発狂時の連撃です。このようにどこかを見つめて吠えた後に連続で攻撃してきます。最後は突進の時に見た衝撃波に派生します。最初はその場で吠えた後に足元に対して杖の叩きつけ、そこから素早い飛び込みをしてきます。これと同じようにその場への攻撃から飛び込みをあと2回やってきます。この後はちょっとパターンを変えてその場飛び込みという風に攻撃してきます。最後は先ほどと同様の衝撃波です。基本的にはその場攻撃に当たらない位置まで離れてあげて飛び込みのタイミングで回避をするのが丸いと思います。飛び込み攻撃もその場攻撃の後と覚えておけばタイミングを測りやすいかと思います。次は発狂時に上から発狂の雨を落としてくる攻撃です。天を仰いで上に発狂のフィールドが発生するのが予備動作です。この上に展開されるフィールドや音を頼りに1、2、3ポンくらいで回避をしてます。この後はかなり長い攻撃チャンスです。1、2、3ポン。こんな感じにタイミングを測ってます。この攻撃もそんなに範囲は広くないので離れてあげるのが安定はすると思います。ここからは常世限定のモーションです。一つ目はまず罪人を召喚してくるモーション。右上のメッセージが分かりやすい予備動作です。召喚された罪人はリブラと一緒にこっちを攻撃してきます。この罪人は次の罪人の召喚の時に HP が回復してバフがかかった状態になってしまいます。なのでそれまでに倒すのがいいかなと個人的には思ってます。そしてリブラは罪人を召喚すると同時にいくつかの付帯効果をつけてきます。一つ目は乱闘が始まるというメッセージとともにもう一体罪人が召喚されます。そして2つ目は偽りの祝福がもたらされるというもので、自分の周りに光の魔法陣が展開されて、この状態で聖杯を飲むとレベルが1下がってしまいます。そして3つ目は逃れられぬ目が開く。これは15秒後くらいから発狂が自動で蓄積されていってしまいます。この時は落ちてる金貨とか罪人を倒した時に出る金貨を拾って発狂ゲージの蓄積を減らしてあげるのがいいと思います。4つ目は発狂の力を目覚めさせる。これはお互いの武器に発狂属性が付与されます。5つ目は試練が与えられる。これは一定時間お互いの HP と FP が半分にされます。最後はマルチ限定で味方が見えなくなる。こんな感じに味方のキャラクターと名前が非表示になります。一応エフェクトを頼りに場所を把握することはできます。最後は十字に光を発生させる攻撃です。この光が地面についた時に周囲に判定があります。
またこの攻撃は十字が残り続けて十字をまたごうとするとダメージを食らってしまいます。なので基本的にはこの攻撃を見たら十字から離れるのがいいと思います。解説は以上になります。この動画が少しでもリブラ攻略のお役に立てば幸いです。それでは最後までご視聴ありがとうございました。